悲しみも喜びに変える。
霊と誠をもって賛美と礼拝を捧げていきなさい。私はそのただ中に現れ、私自身を表していこうと主を仰います。いろんな状況があなたの周りにされています。しかしどのような状況の中にあっても、霊と誠をもって私を礼拝していきなさい。その時最悪と思える場所が天に変わると主は仰います。最悪と思える場所が最善の場所に変えられていくと主は仰います。あなた方の礼拝を通して私は私自身を表していこうと主はおされます。この一国の王がこの偶像礼拝をしたときに、この小さなイスラエルという国がどのように困難を通り、またこの主を主として立ち返ったときにどのような祝福を受けたかを、このイスラエルという国を通して、この方々は歴史を通して学んでいきなさいと主は言われます。このはっきりとこの偶像礼拝に関して神ご自身がこの聖書を通して語っている上に、このことらをしっかりとこの時代学んでおきなさいと主は言われます。私は唯一の誠の神であると主は教えます。私を恐れ、そして私に従ってください。私はあなたに最善をなし、私はあなたの最善の計画を開いていこうと主はあります。あなたの中にまだ隠されているたくさんの賜物がある。私に従うとき、あなたも気づいていないその賜物が開かれ現れてくるのをあなたは見ると主は教えます。今まであなたが通ってきた人生のすべての事柄を私は益として用いていきます。それとともにまだ開かれてないいくつもの事柄を私は開いていこうと主は恐れます。私に従いなさい。そして恐れずにサタンに立ち向かっていきなさい。私はあなたに勝利と祝福を与えていくと主は恐れます。23番。
私は憐れみと愛を持ってあなたのところまで来ようと称せます。私はあなたのところまで来てあなたの手を取り、そしてあなたと共に歩き始めようと称せます。私があなたの手を引いて引き上げていきます。慌てずに、しかし恐れずに、信仰の足を踏み出しなさい。一歩ずつ一歩ずつ進んでいきなさい。
私はその時あなたを銀の翼に乗せて豊かに運んでいこうと主は仰せられます。この私は礼拝のただ中であなたに幻を見せ、そしてビジョンを与えようと主は言われます。このいろんな幻が浮かんできますが、主にあって吟味し、そして一歩踏み出していきなさい。私は大いなる栄光を表していこうと主は言われます。喜びを持って私に仕えることができるように求めていきなさい。私はあなた方のうちに喜びを与えようと主は仰います。この喜びがあなた方を祝福へと導いていきます。主にある喜びを求めていきなさい。最悪と思える中で私を褒めたたえ感謝し、私を喜びなさい。私はその時私の恵みを持って奇跡と祝福を表していくと主は仰せられます。でこのすべての祝福が、またすべての恵みがこの御神の教会のただ中にあると主は言われます。この教会を通してあなたは 大いなる祝福を受けます。この恵みをさらに受け取っていきなさいと主は言われます。人でもなく物でもなく私を大地として生きなさいと主は言われます。その時あなたの道はまっすぐになる。また私に聞きなさい。私はあなたが分かるようにあなたに語り教え導いていこうと主は仰せられます。それでは最後に64番を歌って御言葉を語りたいと思います。主よあなたに向かい喜びの声を上げ歌います。主が来られる道を備えよう。賛美と感謝を持てこの地に大きなことが始まる。声合わせ
天のお父様、聖霊様の豊かなご臨在をありがとうございます。予言の言葉を感謝いたします。また特別賛美の一つ一つを心からありがとうございます。今日集われたお一人お一人をありがとうございます。オンラインで共に礼拝されているお一人お一人を心からありがとうございます。あなたはすでに与えてくださっている1000名の礼拝者と、またあなたが導いておられる40万の民をありがとうございます。今から御言葉に行こうとしております。聖霊ご自身がこの朝必要なことを豊かに語り導いてください。この時必要な上からの知恵と知識と礼を盾を持って聖霊が豊かに語ってくださいますようにお願いいたします。一人一人の信仰を強め、リフレッシュを与え、喜びを持って家人と答えできるように、主を豊かに御言葉を持って語り導いてください。主に期待いたします。信じてイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。主に感謝したいと思います。ハレルヤ。どうぞお座りください。感謝します。私たちのために十字架にかかり3日目の間主に期待しながら御言葉に行きたいと思います。おはようございます。今日はですね、久しぶりに、ちょうど、日本でお盆の時